元チャンネルをご視聴いただいてありがとうございます。元です。今回は DIY 初心者講座として Z 層の替え板について解説したいなと思います。 DIY でも Z 層のノコギリは結構メジャーで皆さんよく使われていると思います。でもこの Z 層の替え板っていろんな種類があって、実際どれを選べばいいのかなって悩まれることも多いかなと思います。そこで今回は私の場合どの替え板を使ってどういう使い分けをしているかということを解説します。それでは動画スタートです。この Z 層の替え刃は様々な種類が使い方によって用意されています。 DIY で使うとすると刃渡りが 225mm から 333mm までありますけど、225mm から 265mm っていうのが一般的かなと思います。今替え刃は3種類持っています。一番よく使うのが7寸目と言われる替え刃です。これは一番刃厚が薄くて切れ幅も細くすることができます。さらにこのピッチも一番細かくて精密切りに一番向いてるかなと思います。Z 層3265、これが一番メジャーかなと思います。こちらは刃厚がしっかりあって横の振れに対してもかなり強くて、縦引き横引き斜め引きもできる万能な替え刃です。そしてこれがα265、究極の横引きっていう替え刃です。これはここの部分が R 状になっているので、ノコを切る時の抵抗がすごく軽くて使いやすいです。僕が一番使う場面で言うと、細を切ったりとかするときにこの一点で合わせると両端が浮いているので切りたい深さに調整がしやすい。刃が直線のタイプだと細先をカットしたりするときに少し斜めになっているだけで前か後ろを多く切りすぎてしまうことがあるんですけど、この R がついているおかげでこの一点で切っていくので前後の切りすぎっていうのが起こらないです。これなかなか便利です。それでは実際に切り幅と切り口を見てみます。まずは7寸目から。次に265。最後にα265。まず切り幅でいくと7寸目の切り幅が後の2つよりも一番細いです。精密カットにはこの7寸目が一番向いてるかなと思います。切り口も一番荒れなくてとても綺麗です。3265と α265 の切り口はそんなに変わらないです。カット面でいうと7寸目が一番綺麗で、265は2つとも同じような感じです。
替え刃の交換方法と手入れについて解説します。取り付けにはここにピンが入っているので、そのピンとここのくぼみを合わせます。で、ここまで持ってきたら怪我をしないように刃をウエスで巻いて、こういう形で取り付けます。取り外すときはこの逆で、こういう形で外します。使い終わった後は歯ブラシやラスターとかで木くずを除去します。そしたら錆の防止の意味も含めて、滑りを良くするために CRC や機械油、ない場合はサラダ油でも大丈夫です。油をつけて、この状態で新聞紙もしくはボール紙で作った鞘とかに収めるのが一番いいかなと思います。あとはまあこういった替え刃を買った時のビニール袋でもいいかなと思います。いかがだったでしょうか。ノコギリも特徴を捉えて使い分けをすると結構便利で、 DIY でも大活躍すると思います。今回の動画を参考にしていただければ嬉しいです。モッドチャンネルではこのような DIY 初心者講座や制作動画、ジグ制作などを配信しています。またモッツ工房では家具や小物、雑貨などの制作動画を配信しています。よろしかったらこちらもチェックしてみてください。それでは次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。